ちゃん、ハンさんの誕生日おめでとう。え、そうなんですか。もうそうなんですか。今日、今日ですか。いや、まだだいぶ先。あ、だいぶ先。結構、でも3歳なんですね。すごいな。あの、1ヶ月に1回誕生日ある人だから。つくれちゃん、何十歳になってるんですか。じゃあもう結構、結構しないですか。あ、いや、でも永遠の何歳ってあるじゃん。あの制度を使って3年目経ってる。かわいい。制度なんだ、あれ。うん。はい、ディープアクラブの皆さん、こんにちは、安木まさゆるです。つくれちゃん。今日は、ショート動画の方で、はい、めっちゃバズった、はい、もうめっちゃバズったあの2秒で決めるテクニック。あああああ、れめっちゃバズってんすか。手首型で割と見れられてるよな。そうっすね、まあ、短いから多分ループしちゃう。こうやってなって、うん、あの手首固めについてね、ちょっとね教えようかなと思います。テクニック、まあ、その手首固め系の柔術って、まあ、その連想するところで言うと、合気道とかになるじゃん。ああ、あります、こう、ひねって。ひねってとか。あんなの本当に使えるのかって感じで。ああ、まあ、ちょっと、ね、怪しいかな。使えるよ。使えるんですか。ああ、なんだったら耳で投げるやつも使えるから。ああ、耳で、ね、耳持たして、こういって。ふぅ、ひどいな。ああ、それ聞いたのが分かりました。分かった。こうやってて、耳に触らせて、こうやったら、うわぁ、そう。あ、くーちゃんでもできる。くーちゃん座ってんじゃん。くーちゃんお座りして。お座り。くーちゃんお座りできる。お座り。くーちゃんお座りできる。おやつがないから、やらない。成果主義だな。乗り気じゃない。あ、くーちゃんの耳こうやって掴むじゃん、こうやって。うわぁ、びっくりしてる。わぁ、すごい、連打した、今。連打してました。やった側もびっくりしちゃう。あ、くーちゃん。お疲れ様です。お疲れ様でした。ほら、くーちゃん、空飛んでる。ほら、くーちゃん、空飛んでるよ。ほら、すごい、すごい。ディープアクラブ。まあ、でも、手首固めはね、構造さえ分かっていれば、うん、結構使えるはずなんだよ、うんうん、特に柔術って正面勝負になるから、襟持ったりとかさ、はい、袖持ったりとかさ、はい、まあ、してくるじゃん、うん、そうそう。それに対してこう手首を決めるっていうのは、まあ、カウンターになるから、うん、いい技術。なるほど、うん、で、まあ、あれ別名があって文字バカっていうんだよね、はい、まあ、バカ、いや、バカしか決まらないから。あ、文字で文字でバカなやつしか、あ、もん、な、文字でバカマジでバカなやつしか決まらないから、マジバカ、あ、なまって、あ、文字バカ。ブラジル、ブラジル名称で牛のひづめだね。あ、そうなんですか。そうそう、初めて聞いた。そうそうそう、そうだった。そうそうそう、文字バカ。バカルディっていうお酒あるじゃん。ああ、聞いたことある。あれバカルディだからね。バカ、バ、うん、バカ、それと一緒。え、文字バカはバカじゃない。バカ、バカ、ああ、そういうことか。バカの辺なんで牛のひづめが手首型なんですかね。なんでさ、プレギー、フリピペのプレギーとかさ、プレギーズって怠け者って意味なんだよ。なんで怠け者って言われてんのか謎なぐらい謎が全然な、明らかに怠けてないですからね。うん、確かに。まあ、ブラジル人って結構そのなんか変なニュアンスでさ、あだ名つける人多いからさ、うん、あ、うん、まあ、ちょっとは関連性はあったんだろうけど、独自のセンスがあるんですか。うん、で、手首型に戻るけど、手首固めでどっからやるのって言ったら、まあ、サイドコントロールとかからはもちろんできるけど、まあ、一番多く使われるのはクローズガードの中かな。うん、うん、クローズガードの中で、まあ、その手首わーってやられる。あ、うん、でもやっぱその使う人のうまさによって、やっぱりこの手首固めのプロフェッショナルってあんまり聞いたことなくない。聞いたことないし、さにあんまり嫌がらせみたいな。いいシャワーですよ。でもフレジソン・パーシャオンがじゃあ手首型に決めてる映像を見たことある？ああ、なんか何もその絵しか聞いたことない。うん、あんまりないよね。はい、うん、まあ、俺の中で手首型に上手いなって思うのはクラウディオ・カラザンです。クラウディオ・カラザンです。うん、何年だろうな、2010何年だ、中国大会の13年の無差別級のチャンピオン。へ、うん、ねえ、うん、88キロ級のチャンピオンで無差別級のチャンピオン。おー、すげえ。うん、で、ワールドもミドル級のチャンピオン。へえ、強いです。アトス所属の選手で、クローズガードに入られたら絶対にクローズが解けない選手。うわ、めっちゃかっこいいな。
うん、その選手が手首固め得意だったんだけど、うん、やっぱあれを見てるとやっぱ解けないクローズガード手首固めってめちゃくちゃ相性がいい。あ、うん、だそれをちょっと今日教えようかなと思います。うん、だ、うん、じゃ あの手首に自信あると。あ、手首弱 い, いやあんまり自信ないやつばっかりじゃないですか。僕健康っすね。手首やる健康まずね持ち手によって手首固めってやり方変わるんやけど、まず、まあ、普通にこう胴体にこう道着も持ちに来るでしょ基本的には。こうやって、はい、自分持ちます、うん、でこうなったら手首をこうやって外側からこうやって押さえる、うん、で大事なのはこの小指側を押さえると。こうやって小指側、うん、親指側、はい、親指側を押さえても手って結構ね、あの固定でされない。あ、うん、ここを押さえると固定さ肘が固定されるでしょ。あ、すごいですねこれ。ちょっとしか動かない。あ、じゃあガバって持ってっていうよりはここにフォーカスって、ここにこう入れてる。あ、こういう感じ。確かに全然違うっす。でここ持つじゃない。で胸を押さえるでしょ。ああ、やば。ああ、痛そう。うん。すごいちゃんと決まる。決まるでしょ。決まるっす。でしかも逃げれないんだよこれ。なんか体重逃げれるような感じするんだけど。あ、そうっすね。なんか逃げれないんだよ。へえ、うん。ここに骨挟まっちゃってるみたいな。うん。ああ。でこれどうやってその逃げれなさを作ってるかというと、手だけでやるじゃん。こうやってこれ逃げれるでしょ。あー、大丈夫です。逃げるでしょ、ほら。動けるでしょ。骨れるでしょ。これね、ほら。あー、ガーッ。体で、こわ。こいつで固定するのよ。あー、これか。そう、それで挟まってるのか。そうそうそう。V 字腹筋するみたいな感じで、俺と辰之助の体の距離をこういう風に縮めてあげる。近くなってます。そうそう。するとこの手首が動かなくなるから、こうやって、うん、こうやっていきます。お腹も上げてくるんですか。うん、こうやって胸にこう手のひらをぶつけるのです。こうやって。そう。で、これは肘の構造をすごいあの理解しないと使うのが難しい、うん、要は例えばよくあのこうやってやろうとするけど、はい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 、これってじゃあ手首の先動かせる、動かせる、大丈夫ですね、うん、これってね あんまり決まんないの。うん、で肘と手首の関連性で一番、まあ、挟まってしまうのっていうのはその、うん、マットからこの動きがいっぱいこっちの方がいいですか。あ、大丈夫です。あのディーパークラブです。例えばこの人が今斜め向いてるじゃない。こう斜めじゃん。この人がこの人斜めです。おじさんがね。あの人があのそうメイクしたあの志村けんみたいな人ね。この人の例えばこういう風に今押さえられる部分を一個こうやって固定するでしょ。固定。まあこれ膝じゃなくて胸ってあって、はい、っていうのがあるんだけど、これがね例えば今肘ここなってんじゃん。こういうアングルになってるじゃん、はい、でこれってじゃあ辰之助動かせよ、これ肘動かしてねって言うと動かせるわけ全然、はい、全然手首にもプレッシャーないでしょ。そうですね。だけど、一番問題があるのは脇が今自由度高いから。脇、そうですね。あ、じゃあ脇の自由度を高くする方向ってどっちなのかっていうと、まあ今この中立部位に入ってるから、この可動域をなくしていくんだとしたらこっちか。ああ、めっちゃ締まってるですね。こっちなんだ。うん、で親指側を押さえて決めるんだったらこっちだね。あ、こっちもあるんですか。あ、こっちもあるよ。こうしたら決まる。あ、なんか決まりやすいでしょ。親指側と内側は関連してるから。ああ、はいはいはい、決まるでしょ、うん、なるほど、決まりますね。だけど小指側と外側は関連してるからこっち決まるでしょこれさっきのやつ。そう。逆に小指が押さえてこっち側はダメなの。あ、小指が押さえてこうするとこれ外れる。あ、全然変わらないでしょ。こっち側を押さえて、こっちが絞ると。いやほら、やばすごい、ね、手首固めって実は結構メカニズムあるのよ、ちゃんと。知らなかった、全然。うん、マッチョなやつがこうやってやるっていうイメージがあったけど、そういうわけでもない。うん、そうではない。例えば、じゃあこっち側っていつ使うのって話じゃん。はい、親指側折り。これ脇パンチの時使います。脇パン、へぇ、うん、その時、あの脇パンチ好きでしょ。そうっす、ずっとやってる。ずっとやってる。そう、脇パンチ来た時にパンチしてお尻上げたりするんじゃない。この時にこうやって脇でこうやって相手の手を挟むね。こうやって挟んで、でこれこうやっていったらこう。それはどっち側なんですか。親指、親指側が固まってる。こうやばいし、やばい。へえ、あ、へえ、これ僕脇方さっきと逆になってます。そう、脇パンチ危なくないですか。脇パンチしてお尻上げて、そしたらこれあの肘の数、今肘自由度めっちゃ低いわけよ。はいはい、伸ばしろ、肘締めて。あ、あ、あ、痛そう。めっちゃ痛そうだ。これ怖いっすね。でも壊れたら分かるでしょ。分かるっす。ここが痛そうなんですね。へえ、
文字って青帯ですか。青帯、うん、うん、まああの違う団体では白帯からも OK のところあるけど、ああ、うん、まあ基本的に JPJJF と合わせるんであれば青帯から、青帯からです。うん、でもこれってすごい この今2つやつだけ、要はこっち押し付けのやつ使ってこっち使ってっていう風にするだけで組手が離さないためになるわけじゃない。はいはい、はい、やめてくれってなる。そうそうそう、だからこれをフェイントにいろんなことできるよな、うん、なるほど、うん、こうやって襟持ってる、で襟切りしようとする、うわ全然この人離さない、腐れビッチ野郎だって思ったらこうやって腐れビッチ野郎腐れビッチ野郎って離すよ、話を回す。わやば。でもこれ今思ったんですけど、うん、ちゃんと作られたら離せなくなるんですよ。あ、そうね、今思うように離れなかった。うん、これね反応してくるやつがいいね、こうやってやろうとする。そう、これでもう外す。ああ。一回見せるともう安い。なるほど、便利だ。うん、うん、で他で言うと、他で言うと俺の手首これ持とうとして、これ切ろうとした時にこれガーッて切ってくるんじゃない。これそうそう、よくあるでしょ。はいはいはい、これ持って、じゃあ上こう押さえるじゃん。これおお、タップ。ほら、えわあ、こっちか。うん、逆手だ、さっきと。へえ、これ全部決まり方ちょっと違うじゃないですか。うん、これは違う、これ押さえるじゃん。押さえたらこの上から手首、やばいやばいやばいやば、なんかあれじゃん、こういう風に舐めていく。タップ、これはさっきで言うどっちなんですか。それとは別、それとは別、こっち中央真ん中。そうそう、で、これコツは持って、ここでこうやって決めるんですけど、手頑張れるんですよ、ちょっと。へぇ、ちょっと頑張れるでしょ。これね、グリップ離して上に舐めさせる。離れない、引っかかっちゃう。なんか、そうそう、肉突っ込むとこうやって回ってひき肉にしてくれる機械みたいな。あー、ミンチどこ、ちょっとこうロールさせる。だから、掴ませるところこうやって手首の腹を見せるのね。これで上から巻いた時にこうやって、こうやって痛そう。これも同じく足を引きつけると逃げられる。ああ、これ足こうやってると逃げるし、はいはいはい、はい、だがあのクローズガードと相性いい。ああ、後ろに行けないんですね、ちゃんと組んで。そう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 。で、ちょっと小太郎君来て、あの三角締めのディフェンスされた時の最後のフィニッシュ、手首固めにするやり方が、はい、うんうん、三角か、三角いってもうこれ決まんねえなってなるじゃん、はい、こうやってその深く入りすぎて決まんないのがあるでしょ。こういう場合手首やってちぎってみて、こうやってで、こうなったら決め方2種類あるんだけど、1個決め方は、まあ、さっきのこうやってお腹で、お腹で挟んでこっちに入れたりとか、こっち入れたりとか、ずっと怖い、決まるけど、あの大事なのはこれもこっち側におるのか、こっち側におるのかっていうのは攻めるポイントが少し違う。うんうんうん、例えばこっち側におるんだとしたら、はい、ここ親指側ってことですか。ここ使う、こうやってこう、ここ使う、うん、したら折りやすい。あ、こっちに使って刺したらすぐ折れるわけ。あ、すげえ、でしょ。なんか、そういうことか、回っていって動かなかった、うん、めっちゃグー作ってて、はい、めっちゃグー作っててもこれこうしたらほら、あ、だめだめ、折れるでしょ。ちょっと関節返して、そう、でもこれ逆は決まんないんだよ。こうグーしててね、はい、こっち掴むじゃん、こうやってこう、ここ、ここ、こうやって掴むじゃん、はい、折れないでしょ、全然大丈夫、折れないでしょ、折れないんだよ。だからこれはこっちだけ、こう、こう、あ、あ、おじゃあこっち折りたかったらどうする、こっち折りたかったらどうするかって言ったら、押さえるところここ、こうしといたらここ、ここ、はいはいはい、ここの剣のところ押さえる、真ん中のところ、うん、剣のところ押さえる、あ、来た、怖い、これこっちはねじりいらないんですか。うん、剣のところ押さえてこうグー作って できないようにしといても、こことここで三角形作って、うん、後ろ、なるほど、ここでちょっと幅を、うん、差を動かせて、はいはい、こうしたら、ああ、いってこれこっち側は決まんないから、耐え、ま、あ、全然大丈夫、耐えれる、違う、全然違う、こっちは全然ダメですっていうね、すごいな、なんか痛み違うっすよ、なんか切り方によって、うん、ひどい時はもうこう来た、あ、そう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 、なんか神経痛みたいな、あ、そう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 、たまにね、肘が、じゃあ肘じゃないや、手首が柔らかすぎる人がいて、あ、決まんない人と、手首硬すぎて決まんない人もいる、動かねえ、だからそれはやっぱりその物によって決め方変えないといけないけど、うん、でも基本的にはその関節部位のこっちかこっちかをちゃんと押さえて
で後ろから引きつける形で蓋をして、うん、であとは肘のこっち方向こっち方向のねじりで決め方を変えていくっていうのが、うん、手首固めのコツ。深いです、うん、なかなか割と難しい。難しいですね。こっちがこうするのがこっちはもうこっち。ああ、小指側。あ、これ親指側。内ひねりはこっち側だ。やばいやばい。だけどあのこれがこっち側はこれ肘。ああ、うん。だから俺の体を使うとここを押さえるとこっち側になる。はい。こうなる。ああ。だけどこっちひねりはこっち側。はい、うん。あの立ちでよく行われるのはこっち。ああ。これこっち。ああ。うん。だからすぐここ触りに行かないとダメよ。これ掴んだものに対してこうしても絶対決まんないから。ここ動きますもんね。そうそう、捕まえられたらここ押さえるのよ。こうやって結構あっこうしたら決まる。なるほど。これ押さえるポイントがこう前腕の方に対して斜めになってるんですか。ねこうここ押さえるじゃないですか、うん、で外側持ってこう、ああ肘が内に入るともう脇の可動域がなくなって、はい、逆だったら逆はクローズガードの上からの場合が多くて、小指側こうで押し付けたらこっち。ああなるほど。押し付けられてるわ。うん、そう押し付けてるからね。あ、止まっちゃう。あ、止まっちゃうから困っちゃう。うん、止まっちゃうおじさん。止まっちゃうおじさん。黒帯です。止まっちゃうんだ。黒帯でした。これは手首固めのコツだから、クローズガードをやる際には組手の一種として使えるとすごい強くなる。ああ、そっかそっか。それだけじゃなくて、うん、袖流しとかも連携してるんですか。そう。やだな。うん。だからね、割とね、あるだけでもクローズガードがまあ 1.5 倍ぐらい強くなるかな。うん。確かにずっとこういう決めの恐怖と戦わないと思うんですよ、うん、の人は、うん、でも手首固めしか狙ってこないやつは大使扱いやから。ああ、ね、サブミッション散らしてポイント取りに来るやつめっちゃ嫌だよね。あ、超強いですよ。そう、ぜひこの手首固めをね、試してみてください。サブチャンネル始めました。 SNS のフォローとチャンネル登録もよろしくね。今日も最後まで見てくれてありがとう。